東京ディズニーランドバンドの演奏でどうぞお楽しみください。
ここまで短い時間ではございましたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。それでは最後にもう一曲、お昼のパレードハーモニーカラーで使われている楽曲をいくつかメドレーにしてお送りいたします。この曲も夢と魔法の王国東京ディズニー